お,お功労者のご登場だなさっきの戦での活躍見事だったお前がいなければ今頃俺たちは長江の推定だうん改めて礼を言うぞシランよ愛も変わらず淡々としているが戦には負けたそれは認めよう孫家の覚悟と劉備らの躍動を いっそ気持ちが良いほどの敗北だっただが我が命はまだつながっているそして私は命ある限り立ち止まることはせぬ立ちはだかる敵がどれほどの力をつけようと共に来い我らに託された思いを裏切るわけにもいくまい今になっておじけづいたなどとは言わぬだろう よし、これからもよろしく頼むぜ俺も皆もお前を頼りにしているぞ共に行こう波動の先へ <music> ちょうどいい今お前の今後を考えていたところだ お前は盲督のもとで十二分に功を立てた規則に照らせば何かしらの役職を与えねばならけど地位を得るってことはそれだけ多くのものに縛られるうんゆえにお前に選ばせようと思う一つは将軍院を得て光のもとを歩む道自由に羽ばたくことは難しくないだが 輝かしい英達の道を歩む一つは無冠の将として影より我らを支える道誰もお前を称える者はおらぬやもしれぬが今まで通り何にも縛られることなく羽ばたけよシラインどちらを選ぶ お前には自由な身の上が似合ってんのかもな出会った時からそうだったそうだなお前は戦場をかける乱何にも縛られることなく空を行きそして私たちを導ける よーし、去そうだ。行 <laughs> くぞー。待てー。龍 <laughs> の翼は失われ、地に伏せり、地に曇ったマナコに、まの英雄の姿は見えぬ。あなたの命を切り捨て、あなたの理想を退け、その先に気づかれる太平とはいかなるものか。私には。 まだ分からぬだがそう曹盲徳はお前の選んだ英雄だ朱華の残した思いを受け継いだお前のならば今は見守ろうお前の道が彼女の思いが太平の世につながっていることを願って。 逃げ<む>伸びる拭いてみせる必ず悠仁の先は東の手を打ち安曹操殿と天威殿にそう伝えてある全軍で敵を抑え <laughs> 私たちが救援へ向かう <laughs> その <laughs> 迅速かつ臨機横断に動ける人間風貌臨界敵兵討ち取ったこの数さすがに切り抜けられんかュウ敵は私たちが引き受けます急死な潮液を伝ってお逃げください死神つまり。いハッズニハッ図にったね あ、褒美な曹操を狙うとは東の戦場が動いたどうだ曹操殿は無事にな今私たちにできることはい状況を見て 早々との密集を,を除くには打ち取る,にち取る死に撃るぞこの地は制圧した俺は場外からの援護だ私 <laughs> は皆に生かされているえに, <laughs> に生きねばならぬ <laughs> よしこれで脅威の一つは排除できる 曹操殿の行方を追い援護を続けたこれ,れくらい粘るのは想定済みとそろそろ隅の手の到着だ我らは京州志士流氷がぐんなり単独曹操ぶつぶし敵将軍撃ち取った <laughs> 敵将撃 <laughs> った 力のこいので敵将猛毒を助けつつ背後の敵を撃たねばならぬん思った以上に扱いだ。なやはり長州と龍標は手を結んでいた、うん、このままでは終わらない今。いい敵の動きを見る猛毒は一緒に逃げ敵将撃ち取った俺たちも後を追うぞ そう何だこいつたっと一人でこんなこの背中には今、ま、殿の天下を追ってんだ絶対に落とすわけにはいかねえのう,このようなはい まだ想定の,の上を行かれたわけじゃいそのろそろ次の勝危ない長州殿からの要請は敵拠点の制圧だった行くぞ我ら流氷軍の力を見せてやれ進軍開始だお敵の衝撃はこちらの拠点を狙っている。 彼はにし元よ敵をやる手うちと阻止しよう敵を打ち取ったもはやここまでか敵将を打ち取った <laughs> ち取った次 <laughs> から次へといやらしい手を打ってくるものだこの流れ <laughs> 曹操殿の活路は西にある北西の拠点を抑え城壁にはしごをかけてい進軍するぞホー、はい、ムに戻した、はい、ここからが勝負どころだなどうなってやがるこだけの人数で一人も抜けられないだと 隠しを見とったこの命いあもかけられぬはしごのように提出したでは曹操殿の活路を切り開くとしよう敵将徐方明が討ち取り申した 討ち取ここからならば場外へ抜けられるか王族との合流はな,た流ううはなっはなた海へ向かい戦場からの離脱を図る

無事だったもうそれだけありければなやるまいあなたは早々討ち取れておらぬとはこのままでは遊興様に面目が立た,ぞたぬぞ 氷からの援軍もかなりの数になった打ち倒せば勇兵には大きな雷が起きてるこんなところで敵将はそ,れとそ,れそれちどうぞ曹操殿が多くと引き換えに得た成果だうどうにもならん, <laughs> んこれはきつい 一つ出そうおお、こんなところまで乗り込んでくるとは貴様郷曹の救出が目的ではないのかまさかあの護衛を救うつもりかれよこれで泥から我ら将兵を一掃したとて叶うない危ない

無事とんだ敵の数が減ってきたのかただ敵の数はかなり減ったようだ天井のする余裕はないはずだ敵将 <laughs> 打ち取った。 thank <laughs> 天位よく戻ったな <laughs> ちょっと肝は冷えましたがな助けが来てくれたおかげでさありがとなおめえの働きでどうにか命を拾ったぜおめえはわしの恩人だどうやってこの大恩を返したもんかその存在感で敵に睨みを聞かせればいい 天位殿にはそれが似合っていたそれで殿これからどうします長州のやつ先んじて劉兵と結んでたようですがまずはこの炎上を足場に慶州攻略の用意を進めるとはいえ一旦虚に戻らねばならない戦後の処理を済ませ体制を整える必要がある此度の戦で失った者も,も多いのでな 問題はこいつらの処遇かどうするつもりだモトク若君たちの部下には殺さないと気が収まらんってやつもいるようですがお前に弓引き身内まで撃った相手だ迷う余地などあるまいいやこの者たちを殺すつもりはないおい旦那分かってやってくだせい。痛い目にさせられたわしにはよくわかる こいつらの知恵は殿の天下に必要なもんだその通りだ紫衆らを討ち私と天意を追い詰め死さえ覚悟させたそれだけの差異があるということだその才我が元で振るうことを許す要は情けをかけてやると思い上がるな天下より異が消えることを惜しんだまで 貴様らは我が元で力を示し続けようそれができなければ切り捨てる以上だフッ <laughs> 大した御人だこのあたりの治安も よく無事に帰ってこられたなおいら気が気じゃなかったぞ <laughs> 二人とも心配かけてすまなかったなおめえがいなかったら危なかったぜほんといいところに来てくれた今回はわしだけじゃどうにもならなかった現に殿のお身内を守りきれなかったしな 変異そうしょんぼりするな。おいらまで悲しくなっちまうぞ。教長。なんでも一人でしょうんじゃねえ。曹操様の護衛はおめえだけじゃねえぞ。次は、おいらにもちゃんと曹操様を守らせろ。そうしたらみんな守れる。そうだろ。ああ。そうだな。わしらは殿を。いや。 ゆゆくゆくは天下の民も守らなきゃならねえ。とても足一人の手に負えるしろじゃねえ。これからは遠慮なく力を借りるぜ、チ長ああ、おいらたちは一心同体だ。これからもつらい時は一緒にしょんぼりして、楽しい時は一緒に笑おうな。 なんだずいぶんと疲れてるみてえだなまあこの戦が始まって以来もう何百人とケガ人を見ていますからね戦は嫌いです朝ケガの手当てをして送り出した兵士が夜物の岩の屍になって帰ってくるそんなトロは他にありませんもちろん曹操もたちも好き好んで戦をしてるわけじゃないんでしょうけど そう気を使ってくれなくてもいいぜ戦になりゃ兵も民も巻き込まれて死ぬおめえらにとっちゃはためやな話だろうよだがそれを承知の上で殿は戦の道を選ばれた何かを切り捨てても誰かに憎まれてもそれが乱世を終わらせる近道だからってな だからこそわしは戦場に立つんだ殿がこれ以上誰かを切り捨てずに済むように殿が捨てるしかなかった命を一つでも拾えるようにわしはわしの最善を尽くすだけよその境地に至れるのはいつになるやらすごいな天衣殿はいやそれを言うならわしの方だ何せ わしらがどんなに武芸の腕を磨いても病や怪我には勝てねえからな民や兵士一人一人の生き死にに向き合って戦い続けるおめえは素直にすげえと思うぜとうたく討伐の時おめえに部下を助けてもらってからその気持ちはずっと変わってねえそれが仕事ですから。 俺はただそういう生き方しか知らないだけですよ。謙遜しすぎだぜ仲間の前でくらい胸を張れよ。なあ、ノコンみんなを助けてって気持ちはわしもおめえも同じなら一緒に戦う仲間だろ戦場は違ってもなさてとそろそろ長連にでも行ってくるかね 何か手伝えることがあったら遠慮せず言えよ励ましに来てくれたのか <laughs> いい人だな天位殿は のまたこんなところで休んでいてくださいと言ったでしょう飲みたい時に飲んで遊びたい時には遊ぶそれが人生の楽しみ方というものだよ玄華殿もたまには遊び教じてみるといい書物にはない新しい気づきがあるかもしれないからね一理あるのが悔しいですが。 俺は仕事こそが楽しみなので還元を聞かない君子の破滅は止められないそれと同じで死にたがる病人を治すすべはありません遊びたいなら病を治した後に好きなだけ遊べばいいじゃありませんかそう言われてもね閣下殿たまにはこいつの言うことも聞いてやってください天衣殿 炎上で死にかけた時一つだけ分かったことがあるんでさ命を懸けて何かをしようってのはいいけど生きようって気持ちだけは最後まで捨てちゃならねえ殿の作る世の中が似てえと思うならなおさらです殿の作る世か仕方ない今日はそろそろ帰るとしよう 2人がかりでそうも熱心に説得されては遊興にふける気もうせてしまうからね本当に困った人たちだ。